2022年明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。今日は、九十九里浜の、キャンプ場から、お伝えいたしました。今年もよろしくお願いいたします。バイバイ。光が差して溢れるミュージック、いつも刻